はい、始まりました。シットでございます。僕は主にネタ系の動画をアップしています。今回は続けることについてお話ししたいと思います。動画を出せば出すほど多くの人に見てもらえる。そして僕はその場を借りてみんなに笑いを提供したい。だから今日も動画投稿を僕は続けます。僕は毎回動画を出した後に欠かさずコメント欄をチェックします。視聴者がどう思ったのか、どう考えたのか、そして一番は面白かったのかっていうことですね。そのコメント欄をね、研究しね、次の動画に活かします。これからも自分のしたいことを続けて動画を続けていきたいと思います。今日もこんな僕の動画を見てくれてありがとう。バイバイ。